私たち戻ってきたの？戻る？あ、ここがあなたの故郷なの？うん、ここが大岡市の中心にある安価ビル。いろんな施設が入ってるんだ。私の学生寮もここにあるの。わお、見る限り琥珀街よりもずっとすごいね。そうかな。どっちも面白いと私は思うけど。コラリ、商業施設の中に学生寮があるなんて聞いたことある？コラリ、大変。まさか私たちと一緒じゃなくて向こうに残されちゃったの？ダメダメ、急いで戻らなきゃ。え、どうして何の反応もないの？さっきはこうしてこう、そしてこう。やっぱりさっきのはまぐれだったんだね。厄介なことになった。バーン。ごめんね、みんな。時は一瞬っていう悔しさも理解できるけど、根源物質管理条例第22条により、データの海から来た未知の再現物はその場で撃ち殺すことになってるんだ。ちょっと親切姉さん、知らない人をからかうのをやめて。彼女たちは根源物質管理条例に第22条はないってわかると思ってるの？すぐバラさないでよ、つまんないの。じゃあ自己紹介するね。私はこの子の先輩で、楽親切、データ研究所で働いてるの。親切って呼んでね。